ご乗車ありがとうございます。この電車は各駅停車栃木行きワンマン列車です。次は南宇都宮です。お客様に携帯電話のお願いです。車内ではマナーモードに設定の上、通話はお控えください。また混雑時、まもなく西川田です。お出口は右側です。お降りの際はドアの横にある緑色のドアボタンを押すとドアが開きます。 We will soon arrive at Nishikawada, TN37. The doors on the right side will open. 次は壬生です。この電車のドアはボタン式です。ドアを閉める際には周りのお客様にご注意ください。 The next station is 壬生。ただいま2番線停車中の電車各駅停車南栗橋行きです。各駅停車後部に攻撃をご利用のお客様は